ぼーっとしてるとはぐれますよ。はい、ピクニ様。おー、どけどけ。怪我したくなきゃ道を開けな。開けにゃ。すいません。町は初めてだから物珍しいでしょう。はい。この辺りの桜も綺麗ですね。ほらユズ、見えてきましたよ。ここが今日からあなたがお勤めする宿、この花亭です。一つ一つしてゆくの、大切なことなくせない。で、この子かい。うちで働かせたい小狐ってのは。はい。まあいいだろう。あんたとは長い付き合いだからね。預かってやるよ。キリ。はい、おかみ。うちの仲居頭のキリだ。いろいろ教えてもらいな。はいはい、感傷に浸ってる暇はないよ。夏目、さつき。あ、何そいつ。新入り。そう、磨くから手伝ってちょうだい。だそうだ、あとは任せた、夏目。まあさつきはああいうやつだからさ、気にしないで。綺麗な人、ちょっとビクニ様に似てる。じゃあ脱がすか。え、いいんで、すんなって。自分で。あら、背は小さいのに胸はあるの。次は着付けよ。私の着物、一空へ用意しておきました。根回しがいいね、レン。ゆずちゃん、かわいい人だ。だったわね。私レンよ、仲良くしてね。そんな、私の方こそ仲良くしていただければ。当たり前じゃない。何言ってんのこの子。謙遜よ謙遜。本気で言ってるとでも思ったの。おめでたい乃木常ね。ありがとうレン。そろそろ仕事に戻りなさい。はい。だらそうな子ね。まだ何かあるんですか。黙ってついてきな。この花亭はね、この町では神様のお社の次に高台に作られてんの。だからこれは私たちの特権。
すごい。こんな大きな町もたくさんの人も初めて見ました。ずっと二人で暮らしてたんだね。はい。そういうわけでユズの教育係をお願いね、サツキ。さあ仕事し、待て、そういうのは夏目かレンに任せろ。なんで私が。そっか、できないか。優秀なサツキでもできなきゃ仕方ないわね。で、できないとは誰も。まあ今頃あんたの姉上は部下たちを従えてお勤めに励んでるんだろうけど。ふん、来いちびこ、仕事だ。いらっしゃいませ。おかみは元気かね。ええ、それはもう元気すぎて。晩飯早めにできねえかい。承知いたしました。お食事早めですね。急ぐぞ、お客様が見えだした。露天風呂はこちらで良いですかね。はい、この突き当たりにございます。どうぞごゆっくり。ごゆっくり。アホ、お客様が通る前にちゃんと立ってろ。すみません。いいな、お客様が通ったら脇に寄るんだぞ。わかりました。急な団体客なんて参るよな。あ、おお、綺麗になってんじゃん。でも、あんまり磨くと滑るぞ。え？うわぁ！しやりすぎた。いやいい湯だった。縮れる。うわぁ！お怪我はありませんか？いや、お嬢さんこそ。申し訳ございません。後ほど改めてお部屋までお詫びにお伺いいたしますので。いやいや、そっちの子の方が痛かったろうから。私のせいですみません。なら次から気をつけろ。謝れば済むと思われちゃかなわん。あの、お客様には私一人でお詫びに行ってきます。そういう問題じゃない。中井一人の責任は全員の責任。私は自分の責任で動いているだけだ。はい、ありがとうございます。個人主義のあんたにそんな仲間意識があるとは知らなかったわ。自分の面目のためだ。お客様からすれば中井一人の失敗も全員の失敗と取られる。いずれは辞める仕事だが、それまで責任を果たす。何もなかったのにお詫びなんていりませんよ。ですが。お嬢ちゃんこそ怪我はなかったですかね。はい、お尻に青タンができたくらいで。それはかわいそうなことをした。これをお使いなさい、湿布薬です。お客様は薬屋さんなんですか。それではその湿布薬も含めて一揃えいただきます。私どものお詫びの気持ちです。あ、いけません。お詫びですか。はい、お客様の仕事のお役にも立ちますし。お薬は体を壊した方のためのもので、ただお詫びで買えばいいというものでは。それよりお願いしたいことがあるんですがね。この薬の材料である星が足りないんです。コンペイト、ちょっと星を落としてもらえませんかね。どうです、できませんか。ただのコンペイトじゃないか、子供だと思って。失礼ですがお客様。わかりました、星を落としてご覧に入れます。いや、無理や。何をしとるんだお前は。星を落とそうと、もう少しで。
いいからお前は黙ってろ。それ。見事星を落としてご覧に入れました。山向こうに落ちております。どうぞ拾ってお持ち帰りください。ダホ、それはヘリクスと言うんだ。ヘリクスではありませんよ。それは遊び心というんです。お二人のおかげで楽しい時間を過ごせましたよ。ありがとう。私はお客様のご依頼に応えていません。いただくわけには。これは薬です。あなたは責任感の強い方だが、もう少し肩の力を抜いた方がいい。心のほぐれるお薬ですよ。私が間違ったのか。いや、たまたま変わった客だっただけだ。だがちびこうの起点で助けられたのは事実。心のほぐれるお薬ですよ。よし。温泉って初めてだ。よう。よ、バカ、何やってんだよ。ズビバゼ、あの年の近い方と一緒にお風呂に入ったことがないので、恥ずかしくて。さっきは良かったぞ。お客様も褒めていらした。そんな褒められるようなことじゃありません。だってさつきちゃんが言ってくれたんです。私が何？仲居はみんなで一つだって。会ったばかりの私のことを仲間だと認めてくれました。だから私にもできることをしたかったんです。あれは自分の面目のためで。うわあ、アホか。温泉で溺れる気か。お前、すみません。ほれ。これ。たく、これでも食べておとなしく寝てろ。ゆず。ゆず。またお越しくださいませ。さて、今日は山向こうまで行ってみましょうか。あなたが落とした星を拾いに行かなくてはね。ああ、違うんです。あれはトンチでして、私が落としたわけでは。だから山向こうには落ちてないんです。分かっとるわ。そんなの分かりませんよ。そこに星が落ちているかどうかなんて、行ってみなけりゃ分かりません。いってらっしゃいませ。こうして毎日誰かの旅を見送れるなら、それはなんて素敵なことなんだろう。ビクニ様、私はこの花亭でこの4人の仲間たちと一緒に頑張っていきます。ああ、その子紹介し忘れてたね。て、訂正、5人でした。何をちんたらやってるんだ。言われたことだけやっててどうする。わからなかったらまず見て真似しろ。意味がわからなくても真似しとけ。今日もうるせえな。わかるんだ。だいぶお疲れみたいね。全部言う通りにしなくていいんだぞ。さつきちゃんは私の面倒を見るだけでも大変なのに、
自分の仕事も完璧にこなしています。だから私も足手まといにならないよう頑張らないと。いい子だね。あ、そうだ、なっちゃん、お土産で鼻噛んだでしょ。なんだよ急に、うん、いいじゃん、どうせ洗うんだし。よくない。別行動ですか。さつきは私と組んでちょうだい。で、ゆずの相方はさくらよ。あのさくらちゃん、あの待ってください、さくらちゃん。あのさくらちゃん、次は何しましょうか。あ、さくらちゃんどこへ。意味がわからなくても真似しとけ。よし。仕事を覚えることで精一杯で、こんなにたくさん素敵なものがあること知らなかった。仕事戻らなきゃ。まだ昼休み。慌てなくて平気。すごいです。さくらちゃんと一緒にいると時間がゆっくり流れます。きっとさくらちゃんがいつも楽しいことを見つけているからです。楽しい。はい、さくらちゃんと一緒にいると楽しいです。戻りましょう、さくらちゃん。あげる。それ、ただの拾った花びら。さくらちゃん、ありがとうございます。大事にしますね。今日はどうだった？はい、さくらちゃんといると見えてた景色が変わるっていうか、私、自分の周りしか見えてなかったんだって、そんな気がします。さあ、それが仕事に生かせればいいけどな。はい、頑張ります。そうそう、あんたら寝る部屋同じにしたからね。え、じゃ、よろしく。あ、よろしくお願いします。あ、変な子ね。ん、さくらといて楽しいって言ってた。ゆずらしいな。キリちゃんはさくらといて楽しい？楽しいっていうより
落ち着くね。さくらの前じゃ肩肘張らなくていいから。キリちゃん、寝るならお布団。おっと、こりゃ上質の枕と間違えた。キリちゃん、おやじ。今から寝るのに、なんでそんなに元気なんだ。すみません、お友達と一緒に寝るのは初めてなので楽しみで。枕投げとかしないぞ。する気だったのか。つまらなかったら夏目たちの部屋にでも行ってこい。え、楽しいですよ。よくわからん。おやすみなさいと言って眠れるのってなんだか嬉しい。寝つき良すぎ。学ぶとは机の上で知識のみを増やすことではありません。あなたはもっと多くの人の心に学んできなさい、イエス。はい。ピクニー様。おやすみ。